大竹紳士交友録、今日はこのお二人と一緒にお送りします。夏も近づく88夜ちょんちょん、どうも品川姉妹です。森永さんの歌の後だからね、そんなに悪く聞こえないよね。今日はみんな成功してますよ。素晴らしい、素晴らしい、らしい、よくわかんないですけどね。ありがとうございます。はい、ちょっとね、うん、何ですか、うん、今日が月曜日ちょっと最後ということで、うん、私たち木曜日に移動させていただく。それいいの今言って。あ、言っちゃいけなかったですね。最後に最後に解禁されてないじゃん。言っちゃって、まあ、すいません、ご自身で、ごめんなさい、ご自身で言っちゃった、ごめんなさい。大丈夫ですよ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 。大丈夫怒ってるよ。いやでもそのものの15分早めに言っただけで、そんな怒るかな。自分が言うやつ、早めに言っただけで。スタジオの外はみんな怒ってる。厳しい、慌ててる。慌ててそんな、いやいや、みんな微動だにしてない。微動だにしてないけど、どのタイミングで、どのタイミングで、どうなんの、どうするんだ。私たちが月曜日から木曜日に移動になるんですよね。はい、そうなんですか、みたいなこと聞きました。みたいなこと聞いた。そうなんです。なので、どうなって、先にちょっとご説明をしてもらった方がいいですか。一応2018年1月から5年半ですね、うん、月曜レギュラー、長いですね。ありがとうございます。まあ、5年半つってもお前らそんなに来なかったから。いやゲットしたら1年ゲットしたら1年ぐらい。私たちよりね、全然先輩でらしたのよね。木曜日の紳士交友録に、まあ、移動となります。で、木曜日はのローテーション制なんですけど、はい、こう4人5人で回してる、そこにこう頑張れる屋さんも入っていくという形になっております。そしたらあんまりギュッと感が出ないというか、ね、散らばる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 。ちなみに言うと7月13日が次回という。あ、はい、そっか、これは最後で良かったですね。これは最後で良かったすません。それどうするとどうなんの、そのなんかこう月曜日はどうなの。それはもうまた最後に、ま、後に最後に、はい、あ、お楽しみに、はい、おめがこの話するか。流れはこうなったら、流れはこうなったら当然俺としてはこの後どうなんのって。それはそうです、確かに。聞くだろう、間違えてるよ。それあと 10分ちょっと前、ちょっと我慢していただいて、お前のために怒られちゃったじゃない。怒ってはスタジオのずっとみんな怒ってる。みんな怒ってる。俺たち聞くんじゃねえ、そんな話。みんな怒ってるよ、全然怒ってる、笑ってるよ。怖い、私前見れない。怒ってるよ、怒ってる。どうでもいいよって顔してるよ、全然。なので、ちょっと今日はね、はい、最後ということで、月曜日阿佐ヶ谷姉妹さんとお別れです。で、今日もって、あべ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 、涙一滴も出てない。まずいよ、あべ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 、ありがとうございますというか、何でしょう、さよならの意味も込めて、なんかいろいろなもの出されちゃったわよ。ちょっとプレゼントを皆さんに、はい、皆さんにプレゼントを持ってきたんです。何これ、なんか瓶、そうなんです、あのまーちゃんの地元 の、はい、あの鳥取 の、 鳥取の、あ、島根ね、あ、ごめんなさい、島根、あ、でもまーちゃんの地元じゃないよね。私の地元は鳥取ですけど、これは島根のものです。島根のもの、ちょっと今ややこしい。もうおばさんついていけないけど、ちょっともう隣のついていけない。島根の、はい、あの奥出雲、はい、の山椒っていう、山椒じゃこのり頼むからご飯くださいっていう商品名の、これなんていうんですかね、めちゃくちゃ美味しいんですよ、とにかく。あら、あのご飯に乗せて食べる、まあ、名称は佃煮なんですけど、今写真、ね、あの写真担当の方にね、ちょっと YouTuber みたいな見せ方してましたけども、まーちゃんがこれがまた、もうとんでも私大好きで、これ初めてそのまーちゃんの地元のロケで食べた時に、なんだこれってなって、で、買ったんです、そのお店でも。そしたら、まあ、次その島根に行った時にもうなくって、でお店の人に聞いたら、ちょっと入荷が今できてない、そんなに来すぎて、でちょっとしばらくいつ入荷するか分かりませんって言われたのがちょっと半年前ですよね。で、この間、ついこの間ロケに行ったら、あったんですよ、これは。道の駅入荷してて、やっと入荷しましたって出てて、ちょっともう爆買いしてきましたので、今熱を持って話してる間に、まーちゃんがあれ何、着々とご飯、着々と着々と、島根、山椒ありがとうございます。
山椒好きですか皆さん。山椒好きです。です、はい、じゃあもうめっちゃ好きだから、嬉しい。ちょっとご飯を買ってきたので、もうだってご飯を僕が今めちゃくちゃ好きなんですけど、今平皿によそってくれてますけど、頼むからご飯くださいっていうね、そう、それが商品名ですもんね。すごい、もうご飯が止まらなくなるんですけど、うん、これはねプレゼントって俺たちにだけで聞いてる人じゃないのね。あ、ごめんなさい、あのここだけ、うん、ここだけの話、ここだけの話、ここだけの話。聞いてる人には、はい、あの蓋が開く音だけ、はい、あ、酒上手だから大竹さん、いきますよ、はい、落としない。まさかの。ばっかり。ちょっと待って。ちょっと大竹さん。ちょっと。今のはちょっと。大竹さんっていうじゃない。俺はね、お菓子ジャムだったらね。ジャムだったら。ジャムペコって。ビンゴタジャムさんで言う。もう何だったかな。リベンジしよう。リベンジしよう。リベンジしよう。お願いします。いい音。ちょっと待って。みおさん、まずいな。みおさん、ちょっと二人で、二人で行けば、二人行けば行ける、どっちか行けるか、二人いっぺんに行けばね、どっちかね、行けるかもしれない。ほら、お願いします。行ける。準備しといて、準備しといて、行くわよ。行くわよ。せーの。だっちょ、来ました、来ました。いや、開いた開かないじゃない、みおさん、開いた開かないじゃないの。ポンって聞きたいのが聞きたいの。もう力ないから。何で開いたの？大竹さんくんが何にも変わってなかった。やらない。でも、すごい香り。いい香り。不良、不良品か？違います。違います。私全部3回やって、4人やって全部一緒だった。ね。これがまた美味しいですよ。山椒とモルのいい香り。そうだね、感想聞かせてほしい。しっかり感想聞かせて。何も4つも開けることなかったじゃないか。いや、なんで開けちゃったのよ。1個でいいだろ、開けるのは。買ってもらったばっかりなのに、何で買って帰ってください。開けちゃった、これ全部。これだってもう次ないですから、多分もう行った時には。人気でネットでもお取り寄せないんですよ、これ。え、ネットでもないの？ないですよ。じゃあちょっと載せて。どうですか？どうですか？どのくらいいただきましたけど。どうですか、大竹さん。うん。うん。うんうん、普通じゃねえか。おーい。え、砂山さんどうかしら。砂山さん食べてます。今ジャコとこの三強の、すごいですね。アナウンサーとは思えない。食レポアナウンサーとは思えない。ちょっとミホさん、ケタロ君すごいですね。ミホさん食べてます。ミホさん、ミホさんどう。山椒が効いてね。ダメだよ、なんか全部入っちゃってるから。いいいいいい、もっと深い感じ。そうです、お姉さん、お姉さんお願いします。ああすごい。あ、山椒がまず鼻に抜けて、その後海苔の香りがあって、たくさん4人も揃って、大の大人が。いいわいいわ、言葉出るんだよ。衝撃、衝撃の味、衝撃の味。たくさん、いや、めうん、でも外れますよ、みんな。おいしい、おいしい。じゃあ大竹さんはどう。でも大竹さんはちょっと今日朝とか、さっき私たちが電子レンジでそのご飯をねチンして持ってきた時、たまたま大竹さんが抜けてらっしゃって、あったんですけど、おはようございますって言ったら、私たち見ずに一目散に米に来たんです。ただ腹が減ってるっていう可能性が。もう結構ご飯いってるもんね。ご飯温めてもらってよかった。ご飯おいしい、ご飯うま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 い、ご飯おいしい、ご飯おいしい。これどこのご飯。コンビニだよ、コンビニだよ。どこのコンビニ。下のローソンだよ、下のローソンに売ってるよ。うまいな、おいしいね、おいしい。違う、揚げるやつ間違えたよ、本当だよ。何のことで違えちゃったんだよ。なんか食べ終わった後にも山椒が口の中ずっと残ってるな、これ。それがいいんでしょ、それがいいんでしょ。それでこれ残ってるから、これで頼むからご飯ください。あとがいつまで経ってる。なるほど、抜けねえ、抜けねえから。違う、抜けねえからって、なんて言い方すんだよ。美味しい、美味しすぎて止まんないんですよ。でも皆さんね、ほら思いっきりガツンとくるんじゃない。じわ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 。だからね、二口目三口目四口目どんどん美味しくなっていく。食べなくても全然もう匂いだけでいける。食べろよ、食べろ。全然もう匂いだけでいけます。匂いだけでいけます。
感じに匂い嗅いでるよね、うん、嗅いでご飯だけでいける。これはそうだよな、うん、全然じゃないです、しばらくいけるもう2つでも大丈夫。これどこだって島根で、これは、はい、島根で、まあちゃんの地元の奥出雲、奥出雲ですね、出雲大社、はい、うんうんうん、これしかない島根。おい おい他になんかないのか。島根には。まあ私ライバルの鳥取なんで、まあ島根には。島根にはこれしかないです。いやいやおい。フォローしろよ。何だろ。美穂さんが一言も喋らずに完食。完食してる。美穂なんで。まなんで黙って完食してんだよ。うまい。完食してる。ずっと口に入ったまま。うまい。もう美穂はあの瓶半分ぐらい食ってんじゃないか。すごい、止まんない止まんない止まんない、良かったね、良かったです、ありがとうございます。これも渡したかったですけど、最後ということでね、あのこれ返そうか、いいのか、プレゼントしたやつなんで返すんですか。しかも食べた、しかも箸めっちゃ入れてた、何回も何回も、なんでなんでなんか飲み物ねえかな、なんかあるでしょ、飲みなさい、飲んでください、飲んでください、お茶を飲んで。メールテーマがね、はい、衝撃のライブということで、そうお姉さんたちのコメントがあるあるあるのライブ、ございました。本当にこちらこそ言わなきゃいけなかったのに、私たちの単独ライブでね、頑張れるさんたちに教えていただいた、頑張れ屋さんたち、頑張れ屋さんたちに今ちょっとルーヤが抜けただろ、ね、抜きルーヤでね、頑張れルーヤさんたちに、そのインド映画のね、その RRR の、はい、あのダンス、ナトゥダンス、ナトゥダンス、はい、教えてもらって、うん、いやおかげでなんとか、最終日ようやく完成した感じになりましたけど、最終日ようやくね、そうなんとかね、なんとかね、なんか体感がなんかヨロヨロしちゃうばっかりいたんですけど、なんとかできました。すごかったって聞きましたよ、噂で。東京公演のアンケートにはちゃんと合わせろとかいろいろありましたけど、厳しいでも本当にもう頑張るさんたちのおかげありがとうございます。動画をいただいたおかげで、ありがとう、動画もね、動画で分かりやすかった。それというのもこちらの月曜レギュラーでご一緒してたからだったんだけどね、お名残。このさくらんぼうまいね。え、なんで急に、急にリスナーさんなんかあったの、こうなっちゃう。反応の井ノ原さんっていう方、口直ししないでもらえますか。渡したプレゼント参照で痺れてる、口直しやめてもらえます。じゃもう参照でうまく喋れない、あっという間にお時間、ちょっと来週、来週7月3日からですね、あのこの月曜の紳士交友録、新しいレギュラーが加わります。来週月曜からはの作家で評論家の古谷恒平さん、古谷さんにお笑いは無理だろう、多いって言わせないでください、多いって言うかもしれないですけど、評論家の人でしょ、古谷さんになりますね、で頑張れりゃ木曜日で、次回は7月13日、ご飯持ってきてくれるかしら、古谷さんどんな関係の人、お見送り芸人さんがたまに来てましたけど、お見送り芸人さんではなかったっていうことですかね、レギュラーを取れなかったということですか。新さんどうなるんでしょうね、まあ日本一嫌われてますからね、はい、もうあっという間の時間になりました。以上、おねこいろく、頑張れるゆうやのお二人でした。言えてねー、頑張れるゆうやのお二人でした。木曜日にも頑張ね、はい、明日火曜日は中島たけしさんいらっしゃいます。ありがとうございました。ありがとうございました。